それでは皆様、お待たせいたしました。ただいまより、東京戦略社長大学第5回をですね、開会させていただきたいます。それでですね、最初にその前に私、主催をさせていただいております、ランチェスターの西村と申しますので、ぜひまたよろしくお願いしたいと思います。それでですね、まず皆様に、特に初めていらっしゃった方にお詫びを申し上げたいんですが、2階にルナワールがございまして、それを目印にしていただいたなということだったんですが、実は撤退されましてですね、で看板を先週見たんで大丈夫かなと思ったんですが、今週なかったんですね。言い訳にはならないんですが、少し本当にお詫び申し上げた、初めていらっしゃった方は結構ルナワールが看板になってたんだなと思いまして、それでまだ何人かいらっしゃってないのかなと思って、上にいらっしゃる方で黄色い地図持っている方に皆さんに声かけたんですけども、それちょっと初めていらっしゃった方には大変申し訳ないと思う、お詫び申し上げておきたいと思います。またリピートでね、いらっしゃっている方、本当に感謝申し上げたいと思います。おかげさまで第5回目ですけども、これで275名の方ですね、通算で来ていただくことになりました。で先ほども講師の2方とですね、やはりセミナーすると集客が難しいということをおっしゃったんですが、もう40名もいたら万々歳だということだったんですけども、本当にそのような方がお集まりいただきまして、本当に感謝申し上げたいと思います。で特に今回はですね、山形道明代表と、そして菅谷新一社長ですね、お呼びしまして、このアナログとですね、はがきのアナログと、そしてデジタルを組み合わせましてですね、勝手にランチェスターハイブリッド戦略みたいなことを勝手に申し上げておりますが、本当にこれね、協力なんですね。で、すでにご存じの方いらっしゃると思うんですが、この後は強者の戦略なんですね。特に強いものと強いものが協力し合わなければ本当の相乗効果は生まれないんですね。武田先生もそうおっしゃってるんです。ただし、それ突き抜けたものを持っていらっしゃる方はやっぱり協力し合うことによってコラボ相乗効果が生まれるんですね。で、山形代表も、菅谷社長も本当に今日聞いていただいて分かるんですが、本当にもう突き抜けたものを持っていらっしゃるんじゃないかと思います。でそういうお二方をですね、この大学に呼べて本当にこの公演にお呼びできまして、また皆さんに、今日お参加いただけることは本当にもう感慨に堪えないというと大変オーバーが分かりませんが、本当にそんな気持ちを感じております。それでは私の案内よりも両講師のですね、お話を少しでも長くしていただいた方がいいと思うんですが。